ティッシュある、うん、あるよ、あるはい、何やってんだよ、ママ。何らかの理由で放送が見送られたテレビ番組。フジテレビの深夜に放送され、その内容の衝撃度から物議を醸した問題作、ついに解禁。ちょっと先照らしてる先、全然見えない。ある失踪事件を追うドキュメンタリー番組。取材スタッフがたどり着いた驚愕の事実とは。ある大家族、そこで起こった恐るべき異変。幸せそうな大家族に一体何が。ストーカー被害に苦しむ一人の女性を取材した映像。取材の過程で明らかとなる信じられないストーカーの肖像とは。必ずもう私が外出して家に帰ってくるともうこんな風に貼ってあるんですよ。お隣の奥さんじゃないかなと思って。フジテレビの深夜で放送され、反響を呼んだあの伝説の番組、放送禁止。この村の、 あの名前は何だろう。ここは詩人の村。この村で死のうと思ってきました。放送禁止 DVD 封印ボックス2、8月20日セル&レンタル同時リリース。私たちの行動は反社会的なものではありません。警察や裁判所など司法では裁かれないことを私たちが独自に審査、公正に判断して決意を下す、いわば正義の集団なのです。
Hello, my name is Veronica Addison. It's therefore that I'm reporting on a very large family in Japan. How does this family live? Hello everyone. Can I just introduce myself? I'm Veronica Addison and I've come to your home and... Is there anyone in that room? いつかは子供たちに認められて、お父さんって呼んでほしいなって。お前に呼び捨てされるわけないんですけど。いや違います。病院の子供あるし、感じのことを言って。